世の中を騒がせる心霊現象の数々、その存在は様々な姿で目撃記録されている。しかしここに収録されているものはあなたの目にどう映るだろうか。ここに映っているのは常識では理解できない姿をした怨霊、死霊たち、異形心霊である。最後まで目を開けていられる勇気があなたにあるならば、その姿をご覧いただこう。異形心霊、それは確かに実在する。怪異の待つ公園、心霊スポットと噂される公園に探索のためにやってきた心霊マニア。公園のさまざまな場所を撮影しながら歩き回る。ここが異形の住み着く本物の場所だとは知らずに、あなたには見えただろうか。
度ゆっくりご覧いただこう。探索の中、撮影者は公園のトイレへと足を踏み入れる。その個室の奥に立っていたのは、足の間から顔が逆さまに生えたような異形の霊。生気を失った青白い肌、そして口から垂れている黒いものは血なのだろうか。これ以降、撮影者は公園には一切近づいていないというが、今も何かに見られているような感覚に襲われるという。張り付く恐怖。ハロウィンに参加するため、会社の倉庫でコスプレ衣装に着替える同僚たちを撮影したという動画。だが、楽しげな雰囲気を恐怖に変える存在がこの場所にも現れてしまう。で、寒いよ、これ。これ多分まだあったらいい。これちょっと本格すぎるな。え、あれ服脱がないの？え寒いじゃんって。服脱がないこれ。こうこれちょっと見えないのよ。脱いだらいい。え脱いだらいいか。寒いじゃん。脱いだらいいんじゃない。あ、なんかウィンドブレーカーみたいなのが。ああ、じゃあ、すげえ気持ち入ってるね。はいはい。今、体調で裏あるの？いや、結構ある。え？結構ある、結構ある。結構あるよね。大丈夫？いや、だから。いや、だからちょうどこれだから、まあいいや。とりあえず、これでもこれでもいいでしょ。パンツではみ出すけどいいの？寒いから、ね、こうするじゃんと。じゃあこれちょっと上着といていい？うん、そうだね。バナナはそんなダルダルでいいんすか？え下これどうなって。これ合ってるの？合ってるのそれ。こう合ってるの？いや、ちょっとその状況がちょっとわかんないから。見えてないからわかんないから。わかんとかないの？なんかあ、これ状況、これ XL だろ、ほんとに。いや、これ合ってるでしょ。はい。え、それなんか、あれ、ちょっと、待って。ちょっと待って。ちょっとやばくね？むちむちやばくね？そうね、なんか。ちょっと寒いんで、寒いよ。まだ、本番まで時間があるから。先生、どんどん。あ、そっか。これ、もうちょっと最優だ。これ、やばいっしょ、この人。こういうおじちゃんいるよな、でも。まあ、ハロウィンだからできるけど。いや、それだとね。だからね。コスプレでさ、のあれっていうか、ハロウィンがいるからまだ。まあいいけどね。多分目立たないだろうけども。これも多分全然目立たないと思って。そうかな。じゃあ、これでいいかな。これさすがにこれ、脱いじゃうのまずい。これ？うん。脱がなくてもいいけど、なんかこう白が見えてんのが、だから、ああ、まあ多分寒いから。そうそうそう、ほんと。あなたには見えただろうか。っていうか、ハロウィンがいるからまだ、まあいいけどね。多分目立たないだろうけども、これも多分全然目立たないと思って。そうかな。うん、じゃあ、これでいいかな。これさすがにこれ、脱いじゃうのまずい。これ？うん。脱がなくてもいいんだよ。なんかこう白が見えてんのが、だから、ああ、まあ多分寒いから。本当もない。そうそうそう、本当もない。今日は。それでもうちょい、こう。セーフ。あ、うん。はい。もう一度ゆっくりご覧いただこう。ピンクのセーラー服を着た男性の後ろ、
画面左側の窓の外、うねうねとした緑色の液体のようなものが現れる。そして徐々に人の形になったそれは窓の外に張り付き、部屋の中を覗いているかのようである。本来ハロウィンは悪霊を追い出す宗教的な儀式だというが、ハロウィンの夜には本物の悪霊たちもさまよっているのかもしれない。のたうつ魂。地方にあるさほど大きくない漁港、一人旅をしていた撮影者はふと立ち寄ったこの場所で何気なくカメラを回していた。そしておぞましい異形に遭遇してしまったのだ。してるな。はい、釣れない来ました。早川漁港という場所です。この後ちょっと温泉の方に向かおうかなと思っています。今ちょっと釣りをしている様子をちょっと風景として伝えています。お、なんか釣れてる。釣れてないか。あなたには見えただろうか。一度ゆっくりご覧いただこう。海辺に取り付けられたガードレールの下、赤い車の前あたりでうごめく奇妙なもの、それは緑色の腕。まるで海から打ち上げられた魚のようにのたうつそれは異形としか言いようがないものである。よく見れば指の間には
水かきのようなものも確認できる。一体この港には何が住み着いているというのだろうか。死者たちの眠る場所。霊の噂が絶えない墓地。これは地方から来た観光客がたまたま通りかかった噂の墓地を興味本位で撮影した動画である。あなたには見えただろうか。一度ゆっくりご覧いただこう。広い墓地を歩き回る撮影者。その途中、古びた小さな墓の後ろに現れたのはあまりにもおぞましい悪霊だった。よく見れば土毛色をした上半身には大きな口のようなものがあり、それがうごめいているのがわかる。非常に古い歴史を持つ墓地。長い年月で凝り固まった怨念が霊を恐ろしい異形へと変貌させているのだろうか。
路地裏44号。ここは撮影者の地元で話題になっている心霊スポットだという。この路地裏にあるマンホールから44歩歩いて振り返ると霊が現れるというのだ。撮影者はそれを検証しようと深夜の路地裏を歩き出す。ここでこの路地を44歩歩いて後ろを振り返ると、何か不思議な現象に巻き込まれるという噂があります。ちょっと実際に行ってみたいと思います。マンホールから44歩です。行きます。噂はただの噂のようです。ちょっと怖いですね。特に何も起こらないようなので帰りたいと思います。あなたには見えただろうか。一度ゆっくりご覧いただこう。44歩目。何事もなく帰路につく撮影者だが、気配を感じたのか何回か後ろを振り返る。すると全く人気のなかったはずの場所に髪の長い女性らしき人影が。その肩は異様に盛り上がり、人の顔のようになっている。逃げ出した撮影者は、二度とこの場所に近づくことはしないという。
心霊ハイツ303。撮影者の男性は知り合いからアルバイトを紹介される。それはこの部屋に1ヶ月間寝泊まりするだけで20万もの大金が手に入るというものだった。さすがに怪しすぎると感じた男性は念のため動画で記録を取っておくことにしたのだが、詳細は怖いのであまり聞きませんでしたが、ああ大丈夫でしょう。家賃と光熱費はただということなので、まあいい商売かなと思いますね。演技だけは楽しいんだよな。したいと思います。あなたには見えただろうか。一度ゆっくりご覧いただこう。何もない部屋の中、時間を埋めるようにカメラを持って歩き回る男性だが、それが捉えてしまったのは部屋の隅にうずくまる資料。男性に向かって顔を上げるが、その額にはもう一つ大きな目が開いている。映像を確認後、
彼はすぐに逃げ出し、バイト代を手にすることはできなかったという。佇む自爆霊。ウェアラブルカメラを購入した男性がそれを頭に装着し、街中を自転車で走りながら撮影したという映像である。閑静な住宅地らしき風景が流れていく中、男性は徐々に異形の潜む場所へと近づいていた。あなたには見えただろうか。一度ゆっくりご覧いただこう。急に立ち止まる撮影者。実はこの時荷物を落としてしまい、それを取るため振り返ったという。その先にある電柱の横、そこに立っている人影は明らかにこの世のものではない。よく見れば左の手足がなく、右手にはちぎれた足を持っているようだ。撮影者はこの霊に呼ばれてしまったのかもしれない。悲劇の残したもの。これは里帰り出産する妻が
洗濯機の使い方がわからない夫のために操作を説明している動画である。そんな何気ない日常の中にも異形の霊が現れるのだ。これ洗濯、洗濯から乾く乾燥までしたいから、うん、乾かの乾燥の間ね、うん、これをこう押していって室内干し、これ室内干ししたい時ね、したい時を止めて、はいはい、で、これスタート押しちゃいます。そうするとこの分量どれくらいかなっていうので、分量って何、あの洗剤の分量をで今空っぽだから多分で、うん、少なく出るけど、うん、あのカップ何杯とか出るから、あ、洗濯物の量で、量、うん、量で、ここの数字ね、数字、うん、でちょっと今度は、うん、天気がいいから外に干したいときやりたいから一回消します。これはあとだったね、はい、今のは多分部屋で干すことが多いから部屋干し用の時ね、今度は外に干せる休みの日とかの時はまた入りを入れて、今度は乾燥までしないから洗う。乾燥までしないんだ、外に干す。しない、うん、あ、ちょっとあるのかなちょっと待って、脱水まで、乾燥はないの、脱水まではする。うん、たまにさこの辺のさ、うん、これとこれが出てるじゃん。これとこれ、どれ、うん、これも洗ってほしい。これ何、これは、うん、まあ、絶対ありえないと思うけど、洗濯物が溢れてる時に多いとこう、これで何溢れちゃうから、これでこう押さえるのに使うやつ。蓋、うん、だからこれはまあ私もそんなに置いときないから使ったことないんだけど、うん、まあ、一応ここに置いてあるだけで、溜め込みすぎて多いなってなった時は使ってくれればいいと、はい、くらいかな。ん、これはいい、あ、これはこれ、まあ、ここにホコリがこう溜まっちゃったりするから、これもちょっとこれカチッと開けて、閉め、閉して、うん、開けて、ここ開けるって書いてある、こっち側しか止まってないから、うん、開けるの方をカチッてやって、うん、ここを洗ってまた同じように干してっていうのを毎回やらなくても、うん、何回かやってるとここにこう洗濯くずが溜まっちゃうから、うん、まあ、3回に1回ぐらいかな、3回に1回ぐらいできたら、で乾かして、そこに乾かしてここに、はい、バッターもあります。あともう1箇所、はい、こちらです。ここも開けてもらって、うん、これも、まあ、外す。これ何なの？あなたには見えただろうか、ここ開けるって書いてある、こっち側しか止まってないから、開けるの方をカチッてやって、ここを洗ってまた同じように干してっていうのを毎回やらなくても、うん、何回かやってるとここにこう洗濯くずが溜まっちゃうから、うん、3回に1回ぐらいかな、3回に1回ぐらいできたら、で、乾かしてそこに、乾かしてここに、はい、バッターも回して、あともう1箇所、はい、こちらです。ここも開けてもらって、うん、もう一度ゆっくりご覧いただこう。洗濯機のドラムの中、そこから夫婦を見上げるように顔を上げるもの、それは血まみれの包帯を巻かれた資料であった。夫が後に調べたところ、以前この部屋に住んでいた男性が悲惨な事故死を遂げていたという。これは無念の思いを残して亡くなった男性の霊なのだろうか。凝視する怨念。自分の飼っている金魚を動画サイトにアップするため後輩に撮影を頼んだという男性。水槽の中を泳ぎ回る金魚を映しただけの何の変哲もない動画のはずだったのだが、こんな感じですかね。
ペーパーボールが入ってる。もう、あなんか、あの、水槽の縁が見えない方がいいんじゃない？ちょっと、思い切って。ああ、うん。ネットの方映ってんのこれ。さっき繋いでるんで、多分大丈夫だと思って。はい。あ、映ってる、映ってる。はい。5匹。なんか上のやつの方がいいんだよ。ちょっと水槽側なんだけど、あの金魚はこっちの方がいいんだよね。このでかいですね。そう、これもアップにアップにしよう。端っこに行っちゃいました。ああ、そっか。アップにするとそうなっちゃうの。こんな感じですね。ああ。でもこれまた右端とかに行っちゃったら、そう、またずらさなきゃっていう。どこにいるか。じゃあこう、どっちがいいんだろう。下、したら下の方が安定するのかな。下のやつの方が。でも金魚はこっちのこっちで安っぽいからね。そうですね。見栄えはなんか壺があるんでいいですけどね。そしてかこれぐらいかな。まあ、うん、下かな。下かな。下で。で、もうちょっと、でもこれもうちょっとよくない？ここを、ここを、ちょっと、ちょっと、ちょっと、ごめんなさい。はい、大丈夫です。合わせますんで。カメラ来てもぶつかっちゃっても出るの？多分、まあ、ここちょっとひび入っちゃってるけど、色をかけてるぐらいだったんですね。まあ、こんな感じですか。いや、下、下に。あなたには見えただろうか。カメラ来てもぶつかっちゃっても出るの？多分、まあ、ここちょっとひび入っちゃってるけど、色をかけてるぐらいだったんですね。まあ、こんな感じですか。いや、下、下に。もう一度ゆっくりご覧いただこう。撮影者がカメラの位置を直そうと少し横に動かした瞬間、現れたのはまさに異形の霊。青白い肌、そして垂れ下がる長く赤い舌。その姿からは強い怨念が感じられる。このあと部屋をお祓いしたというのだが、男性は今も恐怖に怯えて生活しているという。常識では考えられない姿をした人ならざる者たち、異形神霊。ここに収められた数々の動画に現れた彼らを見て、今までご覧になってきた心霊動画とは違う言い知れぬ恐怖を感じたのではないだろうか。あなたの想像を超えた異形の怨霊たちは確かに存在する。そして今回紹介したものはその一例に過ぎない。今この瞬間、あなたの目にも映ってしまうかもしれないのだ。